アクローテッド。さあ、先週、私を華麗に倒して、初級者を卒業してきた桜さんと、久々登場、ヒマクローテッドの対決となっております。ここパン、小足で割られてしまった。回し蹴りからタッチパン、空根が入らない。ここから投げていく。置き攻めは停車が通るけど、登りが通るけど、さあ、登って、シップ陣ライダーを打ち、じゃね、置き攻めは小足から、おっとめくりになった小パン小パン固めて、時段からエンブレム。分回しは届いて、分回しじゃなかったけど届いていない。さあ、どう出ていくのか。さあ、勝ち上げて、ガーフでございます。下段からエンブレム、置き攻めは裏でした。小パンから繋いでいって、ダウンジュ、ボークライ、クーコン、ジャンケーからクーコンも決めて、回し蹴り、これは殺しきれるかな。ラウンド取るのは桜、ヒマクローテッド。ラウンド2。さあ、お互いどう出ていくのか。じゃんけい通って回し蹴り、置き攻めは中断でございます。さあ、このもう一巡いくよ。あ、俺は言ってた。あれ、枝葉さん入れちゃまずかった。入ってたからつい入れちゃったんですけれども、ハンマー、しかしここからの追撃、勝ち上げて叩き落としてエンブレム、ひさ引き寄せからガーキャンを買って、勝ち上げてガーフ。さあ、まだ繋がる。ボークライ下段繋いでいって、お風呂入ってないんだね。さあ、空対空からジャン、立ち系ハン、スパロー、フルモッコ、置き攻めは手だからハイジャンで逃げる。空対空から繋いでいけない。ここは最後は投げた。勝ったのはギマクローデッド。